空腹のホッキョクグマがシロイルカを狙って狩りを仕掛けました。しかし、水中へ飛び込んだ瞬間に気づかれ、シロイルカはすぐさま逃げ去ってしまいます。ホッキョクグマは、の姿を見送るしかありませんでした。あまりにも空腹だったため、次の獲物として目をつけたのは巨大なセイウチ。しかし、その巨体と鋭い牙を前になかなか攻撃に踏み切れません。それでも諦めきれず、塔を選んで試しに攻撃を仕掛けますが、残ったのはよだれの跡だけで、実質的なダメージは与えられませんでした。結局、セイウチは悠々と海へ戻っていきます。そんな中、運よくホッキョクグマは死骸となったクジラをついにお腹を満たすことができました。近くにいた他のホッキョクグマたちも、その匂いにつられて集まり、思わぬご馳走を仲間同士で分け合いました。